ってしょうがないでしょ。おばちゃんが控室のあたりをこそこそうろついていたのは、殿様が出てくるのを待ってたわけじゃないからね。殿様が出てくるのを待ってたわけじゃなかった。そ、じゃあ一体誰が出てくるのを待ってたんですか。警備上の秘密だよ。それはもう聞くまでもなく不死身の遺産だったのでは。そう考えるのがそこの浅い素人の悲しさってやつだね。素人。おばちゃんは被害者の控室の前をうろついていた。やばい。しかし伊沢さんが目当てだったわけではないらしい。もしかして、なるほどくん、あのおばさまが待っていたのは誰。どうやら考えればわかることらしいな。考えればわかることらしいな。証人、あなたはこの人物が出てくるのを待っていたんじゃないですかと。誰ですかと。これはね、はい、覚えてなかったらもうあれですね、記憶がないですね。記憶喪失かもしれない。はい、ですね。いやでもほら、証拠品見ればあるいはじゃない。証拠品が誘導すぎるんですよ。見てくださいよ。覚えてないなら証拠品見てくださいよ。ひどい誘導なんですよね。というわけでね、現状あり得るところといったら正直ここしかないので、この方は神谷キリオ、大トロ慎吾のマネージャーです。しかしどうして被告のマネージャーが被害者と。最近世間ではこんな噂が流れているらしい。ほうほう、これはこれは、ほうほうほう、なんとも。裁判長、記事に没頭している。ではこのマネージャーの KK 嬢というのが。神谷キリオ、少なくとも証人はそう考えたのだろう。ふっ、バレちゃう、しょうがないね。いいよ、おばちゃんのごく秘情報、違う、極秘任務ぶちまけちゃうかね。証人、あなたは一体。ごく不吉ね。これはもう限りなく不吉よ。おばちゃん、ある情報を入手していたのよ、極秘に。だからそいつを調査してたわけ、極秘で。何のために。自己形成よ、極秘の。誰も分かってない。どうしますか、みつるぎ検事。全く気が進まないが、聞かないわけにもいくまい。わかりました。では証人、その極秘情報について証言してください。任せてか、覚悟するんだね、あんたたち。カタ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 。誰のことだ、あんたたちって。さあ、というわけでございまして、おばちゃんの証言、はい、極秘の情報ですね、聞いていきましょう、はい。そこの大トロったらさ、ひでえ男なんだよ。イサオちゃんをスキャンダルでダメにしようなんて考えてさ、そのために自分のマネージャーをイサオちゃんにくっつけたんだよ。ここは一つおばちゃんが立ち上がるしかないでしょ。あ、この花火、この花火、極秘だよ。まだ誰も知らないんだからね。ほう。さあ、被告人がマネージャーを。なんかしらじらしい話ですね。なんだい、偉い人も言ってるだろ。真実とはややしらじらしいものであるってさ。聞いたことないぞ。なんか、三剣賢治、神谷キリオさんのことは一応調査はしているが、この記事が事実であるという確証は存在しない。ほんま、しかしもしこれが本当ならば、被告人の被害者に対する悪意を立証する証拠になりますな。あの噂をぶち壊す必要があるわけか。では、なるほどくん、尋問お願いします。気をつけて、おばさんは今かなりエキサイトしているわ。イエーイ、そうだよ、クソ野郎なんだ、あの大トロってやつ。エキサイト。あのおばちゃんに対抗するためにはこっちもエキサイトしてぶつかるしかない。やり合うか、超エキサイティング。パートで、はい、まあ今回の証言なんですけど、まず一番揺さぶりたいのは、はい、まだそんな法廷でそんな極秘、極秘まだ誰も知らない。ちょっと待ってください。なんだい、おばちゃん忙しいんだよ。誰も知らない極秘情報、どうしておばちゃんが知ってるんですか。そりゃあんた、おばちゃんプロだし。秘密だよ、そんな目で見たって教えるもんかい。
おばちゃんがあの情報をどこから入手したのか。さあ、というわけでさらに揺さぶるか、証拠を突きつけるか、様子を見るかというところなんですが、様子を見る、様子を見るはね、逆転裁判シリーズで様子見ていいことはね、あんまりないんですね。確かに揺さぶる。いや、ここでね、思い出さなきゃいけないのはこの事件であった、はい、確かに大トロ信号が殺されたっていうところ、大トロ信号は生きてますにじみの勇ですかがね、殺されたっていう事件があるんですが、プチ事件がもう一個来てたはずなんですよ。プチ事件、はい、プチ事件が何かっていうと、確かですけど、要はこの KK 城がうんたらかんたらみたいな話があって、はい、どっかのスーパー芸能リポーターみたいな人が来たはずなんだけど、はい、カメラがなくなったみたいな話があったと思うんですよね。ありました。あれ十分窃盗事件ですよ。窃盗というかね、あれは一個の大事な事件ですよね誰も知らない極秘情報、それをなぜ証人が知っていたか。似合い。なんでその人は。もうレベルプレゼミは証人。はい、あなたはこいつで情報を知ったのです。というわけで、夏江のカメラが盗まれたままになってるんですけど、もしや登場人物の中で、登場人物の中でそれをするメリット、お前自称ジャーナリストの大沢木夏美さん。ああ、やんちゃな娘さんですか。やんちゃな娘さん。彼女のメモが事件当夜紛失してるんです。紛失。そのメモには彼女のも想像が記されていました。被害者と神谷桐生の関係について。なに妄想だっけ。いや想像です。じゃあこの紙切れ何の意味もなかったってのかい。あんな、そのメモ、これは違うんだよこれおばちゃんの極秘のお買い物メモなんだよすごい。いやでは、やはりあなたは夏美さんのメモを真に受けて。おばちゃん、イサオちゃんの大ファンだったんだ。あのもじゃもじゃ頭のハレンチの娘が大トロの陰謀やって。それはそれは嬉しそうにはしゃいでやがったからさ、ちょっと何を書いてるのかチェックしてやったわけ。信じておくれよ、みっちゃんかわいそう。あ、ちょっとした乙女のお茶目な、乙女のお茶目な出来心なんだよ何度言う人様のものに手を出したの、この紙切れだけなんだよ。その茶色い猫なで声はやめていただきたい。茶色い猫なで声、まあメモの1枚ぐらいなら多めに見てあげましょうか。おばちゃんかなり反省してるみたいだし、この辺で勘弁しておくか。締め上げるここで突き上がらせてはダメだ。決定的なダメージを与えてやらないとな。ダン。証人、人のものを盗んだのはそのメモだけ、そう言いましたね。ね盗んだだって。人の話何聞いてんのさ。この紙くず捨てに行く手間を省いてやっただけでしょ。おばちゃん、あなたは嘘をついてる。またそうやっておばちゃんの社会的信用を。証人、はい、あなたが盗んだのはメモだけではないはずです。あ、さあ、メモだけではないんだって。カメラか。お、じゃあまさかのさっき突きつけたのカメラだよ。ん、さっき突きつけたのカメラで、うん、もう一回カメラ違うのか。だってさっき突きつけたのカメラだよ。はいその上でカメラ。ちょっとなんか話題をそらすためにカメラ無視した可能性。ああ、なるほど。え、さっき突きつけたのカメラなのにまた使うのがカメラえ、ダメカメラ。あ、ダメか今の絶対振りだと思う。おばあちゃん、そのメモカメラのケースに入ってたはずです。カメラ。昨日夏美さんが大騒ぎしてました。定価16万円のカメラが消えたと。まさか証人。なんだい。メモがあるということは当然カメラも持ってるはずです。ひょーか、バレちゃしょうがないね。あんたの探してるカメラ、これのことかい。な、何さ、こんな格好してるけど、おばちゃんだって人間なんだよ。ご飯も食べるし、恋もするし、人のモニングで手を出すさいや、それは違うでしょう。おばちゃん、あの女の名刺を見たわけよ。そしたら、いやらしい芸能カメラマンって書いてあるじゃないか。
どんな写真を撮ってるか分かったもんじゃないからね。プロの警備員として募集してやったんだよ、国費で。そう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 、大騒ぎですよ。法廷係官、盗っ人だ。すぐにそのカメラをチェックしなさい。大至急です。すごいのが出てきちゃったね。どんどこどんどこどんどこ。さあ、というわけで展開が動きそう。三剣賢治、いかがでしたか。事件に関係ありそうな写真が一枚だけあった。一枚だけ提出してください。ドン。これは殿様。いったとおりだろ、おばちゃんが見たのそいつだよ。これで証人が嘘をついていないことがはっきりしました。どんな問題。さあ、というわけで事件の直後、控室の廊下で撮影された夏美の写真、いかがですか、剣賢治。写真の人物が被告であるという証拠はない。しかし大トロ氏は調書ではっきりと証言している。事件が起こるまで着ぐるみは脱がなかったと。それならばやはりこの殿様は被告人ということになる。どうやらこれで証拠は完全に揃ったものと考えます。いかがですか弁護人、最後にあなたの意見を聞きます。この写真を決定的な証拠と認めますが、よろしいですかな。あの写真が本物ならもう逃げ道がない。でも下手に異議を申し立てればそれはそれで命取りだ。間違えるわけにはいかない。答えはたった一つ。たった一つ。夏美さんが撮ったこの写真には、んーには、んーだい、んー、わかんない。でもありじゃないと良くないよね。大丈夫、そういう時はトモさんが答えてくれる。法廷記録でもう一度しっかり写真を見ればいいんじゃないですか。もっと鮮明に見る。これそれそれそれ、おい、んー、あー、問題ある。ちょっと待って、問題はあるんだ。問題はあるんだよ。こう返り血がないとか。返り血か。そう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 、やべえな。なんだっけこれ。ちょっと改めてね、これね、大きいところだから、はい、整理していきましょうか。お願いします。まずこれが殿様だね。衣装が違うってこと。これが要は殿様の、はい、ね、右手が義手になってて、はいね、でなんかこうやって袴のつてな。でその上で、はい、今回袴に関係するものだけ話していくよ。袴ね、ね、現場写真こんな感じでした、はい。まあ、これはね、あの忍者なんじゃの方ですけどね。忍者なんじゃもんじゃ、うん、で、ね、衣装からむしり取られた忍者なんじゃのボタン、彼の血痕が付着、被告の袴に挟まっていた、はい、袴のどこに挟まる、どう、何、まあ、どこかに挟まっていた。ふんふん、さっぱり、ちょっと待ってね、うん、クマがこっち見てる。熊がこっち見てる、確かに。ここメモってもう一回、もうちょ並べてほしいんだけど、ね、並べ、それはなんだろう、動画終わった後に YouTube とかスカーラスクショしてやって。何も違うとこないよ。何も違うとこないね。もう一回見して。ないの、ないってことなの。さあさあさあやね。もう一回。めんどくせえな。ここカットで。これが殿様だね、はい、だ視聴者さんもね、今もしかしたら一緒に並列でね、うん、付き合ってくれてる方はね、どこでしょうっていうのを一緒に見ていただきたい、うん、みんなスクショして並べてみたらいい。視聴者さんもね、うん、さあ、あった意義今んとこね、うん、間取りとかも問題ないんだもんね。間取り関係ないね。見せてま写真。あ、間取り、ね、今ね、なく思えてる。ない。袴が長い。袴が長い。袴は確かに長いね。でも、うん、ポーズ的に。そうなんだよね。いや、そんな、そんなには。でもな、長いってこと、あの人はちっちゃいってこと。もしかしたら写真のこの人よりもちっちゃい人が来た。
じゃあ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 どうする、一回意義なしにしとく。わかんないからなし、わかんないよな。あ、いいね、袴が長い。あ、じゃあ袴が長いですね。じゃあ一回それにしよう。裾を上げなさい。じゃあ意義ありでいきますよ。はい、はい。大丈夫かな。この写真には矛盾する点があります。矛盾って言われるかも。矛盾って言われるかも。そう来ると思ったぞ弁護士。どういうことですか。この写真を認めてしまえばもう反論の余地はない。せやな。弁護側としては無理やりにでも否定せざるを得ないわけだ。ああ無理やり、そうなのですか弁護人。黙ってて裁判長は、うん、とにかくもう一度写真を見てみましょう。さてちょっとここでですね、はい、あの申し訳ないんですが、はい、セーブさせてください。はい、はい、あのね、事故の可能性があるので、はい、ちょっと一回ね。というわけで、とにかくもう一度写真を見てみましょう。あなたの立証が無理やりでないとすれば、反証のチャンスは1回で十分でしょうな。それは間違えるわけにはいかない、決定的な矛盾を示すんだ。矛盾？夏美さんの撮った写真はいつだってそうだ、決定的にピントがずれてる。今回だってきっと。では示していただきましょう。この写真がはらんでいる決定的な矛盾とは。さあ一撃必殺。え、矛盾。さあ矛盾を突きつけなきゃいけなくなりました。さあさあ矛盾。でもさっきの裾についてはいいんじゃない、こんなにずることなくない。じゃあ裾の部分を選んでいきましょうか。一旦ね。なので、待ってね、左、セーブしたしね、うん、そうそうそう、これがね、クリックね、間違い、なんかね、え、そこ、ね、そこやったやんってなる言葉って、ここら辺かな。注目すべきはここしかありません。なるほど。なんですかそんな足元など。足元を見ればはっきりわかることがあります。それは一体。この写真の殿様はオートロ信号ではありえない。お、顔が出た。なんですって。勝手演出。その根拠を聞かせてもらおうか。殿様のポスターを見ていただきましょう。あ、ねえほらねえほら。袴の姿勢に注目してください。タビが見えてますね。その通り。しかし写真の殿様は明らかに袴を引きずって歩いています。ズルズルやで。この矛盾が示す答えは一つ。矛盾だったんだ。この殿様には被告より背が低い人物が入っていたのです。うぅ、どんな問題。どや。よし、今度こそひっくり返してやったぞ。気になるわね。今日のミツルニケンジ、嫌におとなしいわ。そういえば彼は今、流れに身を任せているわ。流れに身を…それってどういうことですか。ダメージを受けていない、そう考えるべきね。ダメージを…受けてない。ミツルニケンジ、一体これはどういうことですか。うん、この写真の人物がオートロ信号でないとしたら、検察側の主張は完全に意味を失ってしまいます。どうだどうだどうだ。うん、やはりこうなったか。なんだと。なるほど、一つ聞きたいことがある。どうやらこの写真の人物はオートロ信号ではないようだ。とすれば一体誰なのか。誰なんだろう。この殿様の中に入ってる人物は。考えるまでもないわ。簡単なこと。気になるのはやはりあのケンジさんの態度ね。なぜあそこまで落ち着いてられるのか。弁護人、あなたの考えを聞きましょう。この写真に写ってるのは一体誰なのですか。誰だ。はい、誰だーれだ。おい、うん、あー、おのずと絞られてくる消去法ってこと。うん、なので、まずありえない人物を省いていくと、こんなここら辺の人はもうないもんね。まあ、やっぱ大トロ信号よりも背が低い人なので、それでいいのページに。次のページ、まあ、二星三郎しかいないかなって。ありえん、ここありえん。今回も登場人物の消去法なんすよね。そうだね、純粋に。
だってね、おばちゃんはカメラ見たはずだし、アフロだし、アフロ、アフロの身長があるから死んでるし、で被告人だしって考えると、ね、で天野さん死んでるしってなるとね、女しかおらんよ。女出たよ女。行け女。神よ霧よ。殿様が誰であるか、その可能性が最も高い人物です。一体どんな可能性があるというのか。まず彼女は背が小さい。そして大トロさんの控室に自由に出入りできた。さらに彼女は大トロさんと食事をとっています。それがどうかしましたか。彼女なら簡単に手に入れることができたわけです。大トロさんの指紋がついたナイフをね。ね、凶器のナイフ。何が言いたい弁護人。今しかない。これが最後、逆転のチャンスだ。弁護側は神谷キリオを告発します。彼女は被告人に殺人の罪を着せようとしたのです。静粛に、はい、審理はまたしても予想外の展開を見せました。目まんまる三剣検事。何だろうか。本法廷は神谷キリオさんの召喚を要求します。彼女の証言を聞かない限り判決を下すことはできません。よし、これで。ちょっとまずい感じね。なんだって。これから神谷キリオを証人として召喚するなら、喚問するなら、手配や手続きで一日はかかってしまうわ。一日かかる。ああ、今日中に判決をもぎ取らないと。迷いちゃんが迷い。では神谷キリオの証言は明日の審理で聞くことに。どうする、審理が終わっちまうぞ。さあ様子を見ない。様子を見ない。見てたら終わっちゃうから、もう意義を申し立てるしか、何かをどうにかして。それではこれで意義あるよ。審理を続けてください。今日中に決着を。よろしく頼むよ。それはできません。できるよ。神谷キリオさんがこの法廷にいない以上。待った。時間を無駄にするのは趣味ではない。いいぞ。三剣裁判長、審理を続けるようお願いしたい。しかしこうして法廷が予想外の展開を見せた以上は。やれやれ、予想外の展開。この私も随分甘く見られたものだ。どういうことですか。なるほど、龍一が苦し紛れに神谷キリオを告発する。まさに私のシナリオ通りだ。20分ほど遅れたが。なんだって。三剣検事、今の発言はどういう。神谷キリオならば今検察側の控室にいる。次の証人として。すべて奴の計算通りだったのか。あの三剣検事が神谷キリオを見落とすはずがない。どうやら戦いは終わらないようね。その通り。わかりました。次の証人として神谷キリオを入廷させましょう。ただしその前に10分間の休憩を取りたいと思います。三剣検事、準備の方よろしくお願いします。ではこれより10分間の休憩に入ります。パン。ドキドキもいいよね。なあ。さあ、というわけで、まあなんでしょう、さすが4話目なのか、法廷パートがちょっと長い長いね展開ですね。さあ、しかしながらね、神谷キリオが要はなんか今までの流れ通りではありますけど、なんでしょう、三剣としては意図的というか、なんか気になる展開ですね。というわけで、はい、皆さん一気に見ていきましょう。